担当の山添拓参議院議員にもお越しいただいております。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。ご紹介をいただきました日本共産党参議院議員の山添拓です。労働法制の改悪阻止を求めて議員会館前の行動にご参加の皆さんに心から連帯のご挨拶を申し上げます。そして同時に私は労働弁護団の一員として、実はこの日本労働弁護団が議員会館前で行動するのは労働弁護団始まって以来初めてのことだそうです。この場にご一緒できることを本当に心から誇りに思います。この場を用意してくださったこと本当に感謝をいたします。さて安倍政権はこの間人づくり革命というちょっと謎めいた、まあ、ほとんど意味不明の看板を掲げるに至りました。人材育成のそのための政策だそうですけれども、しかし皆さんこの間人材育成に失敗してたくさんヘマをやらかしてきたのは安倍内閣であり自民党ではありませんか。人づくり革命だなんてそんな偉そうなことを言っていただく筋合いはないと思います。この安倍政権が今度臨時国会でやろうとしていることは3つあります。安倍首相が連々としがみついている憲法改悪が一つです。もう一つはカジノの実施法を作ってそれで経済成長しようという、これまたどうしようもない政策です。そして3つ目にこの労働時間法制の破壊のための法改悪が予定されているといいます。皆さん支持率が低下してその前に都議選でも惨敗をしもがいている安倍首相はそれでもまだ結果を示していくと言っています。それもこれも結果を出してもらっては困る政策ばっかりじゃありませんか。こんな政治をこれ以上進めさせてはなりません。今年の3月この働き方改革、とりわけその中での残業時間の上限規制という問題をめぐって経団連と連合とが合意をした。繁忙期には1ヶ月100時間まで残業を認める、そういう合意をしたという報道がされました。私は予算委員会でこの問題について加藤勝信当時の一億総活躍担当大臣に質問をいたしました。電通の高橋まつりさんの事件を受け過労死をなくすということが最大の課題となっているのに、なぜ過労死ラインを超えるような働き方を容認していくのか。これに対して加藤大臣はそれは労使が合意したことだから、こういう答弁でした。皆さん労働者と使用者が合意しなければ過労死をなくすための制度すら作れないというのでしょうか。これでは皆さん労働者の命と健康を守るその政治の役割を放棄したに等しいではありませんか。私は働く者の立場で弁護士として仕事もしてきました。働く者の命と暮らしを守るそのことを最低の前提として政治を進める、それが政治に求められる役割だと思います。安倍政権がこれからさまざまなやり方を使ってこの法律強行しようとしてくるでしょう。しかし私たちは市民と野党、労働弁護団の皆さんをはじめ労働組合、さまざまな市民団体、過労死の家族の会の皆さん、その力でこの法律絶対に阻止していきたい、こう思っています。皆さん3月に私の質問に対してこういうふうに答弁していたその加藤氏が新しい厚生労働大臣です。労働者の命と健康よりも経済界のその利益を優先する、この姿勢はもうとっくに明らかになっています。安倍内閣はなんだか
しよう仕事人内閣と言ってるんですが、仕事をする人の立場にないということはもはやはっきりしているんじゃないでしょうか。皆さん力を合わせて働く者の命と暮らしを守る残業代ゼロ法も過労死ラインの合法化も許さない。この世論と運動で必ず 法律を廃案に追い込んでいく。そして本当に命が大事にされる政治のためにご一緒に力を合わせてまいりましょう。よろしくお願いいたします。頑張りましょう。ありがとうございます。